特別定額給付金の申請について、こちらは坂東市新型コロナウイルス感染症対策本部です。特別定額給付金の手続きについてお知らせします。郵送による申請につきましては、5月23日から世帯主宛てに申請用紙を郵送します。配達されるまで最大7日程度かかる場合があります。申請用紙が届いたら必要事項をご記入の上、連想をお願いします。給付開始は5月28日以降に順次口座振込みとなります。オンライン申請につきましては、マイナンバーカードをお持ちの世帯主の方が申請可能です。詳しくは市ホームページをご確認いただくか、市役所特別定額給付金相談室へお問い合わせください。配信日時、令和2年5月11日午後5時。